回はデミオディーゼルのオイル交換時期についての記録です。うちの初代デミオディーゼルは 1.5XD ディーゼルターボ AT2WD。走行距離は12万8000キロです。マツダのディーゼルはディーラーでのオイル交換がほぼ必須です。ディーラーだけというのは不便ですが、これまでリコールなど色々あったので、ディーラー以外ではリスクしかありません。私の場合、最初の2回は言われるがまま 5000km で交換しましたが、その後は7000から1万 km で交換しています。オイルフィルターは2回に1回交換。12万8000キロでオイル交換19回。6700km ごとに交換していることになります。一番空いた時は1万 1000km でした。今のとこ特に問題なし。でも高い。オイルとエレメント交換で9500円です。パックデメンテという契約があり、18ヶ月コースなら、このようなメニューで27,610円です。ディーラーにより価格差があるようですが、点検込みで少しお得です。ただ、年間2万キロ走る私はシビアコンディションに該当するようで、パックでメンテだけでは不足です。標準は1万キロまたは1年ですが、シビアコンディションでは5000キロまたは6ヶ月ごとの交換となります。シビアコンディションとはに当てはまること。私の場合、2万キロちょうど。他は当てはまらない。というわけで、7000km 程度で交換することにしました。2万キロで3回交換となるので、パックでメンテに2回足します。実績一覧表です。3705km のところは作戦ミスです。早めに点検のお知らせが来た場合、なんとなくとぼけて 7000km くらいまで引っ張ります。ディーラーはオイル交換警告を5000キロに設定してくるので、5000キロくらいになったら2000キロ入れ直しています。それでも、フィット 1300cc の時は、カーショップで1万キロごとに4000円くらいで済んだので、3倍以上の価格差です。シビアじゃない、標準だ、と信じて、1万キロでもよかったのか。不安で実施できませんでした。どなたか教えてください。とりあえず、今後も 7000km を目安に交換していきます。今回は以上です。ご視聴ありがとうございます。